はい、こんにちは、鴨医科講師の川内です。本当は11時から予定していた医療介護編なんですけど、今回ちょっと機材トラブルで時間変更して15時からお送りしたいと思います。よろしくお願いいたします。そうですね、MT ではちょっとMT が最近病院のホスピタルアートや介護のレクリエーションとかリハビリで最近使われているっていうのをちょっとがことがありまして、今回その実際にその病院でホスピタルアートの活動 MT を使った活動をされている先生を今回お呼びして、今回お話を聞けたらなと思っています。徳島大学、総合科学部准教授の田中圭先生をゲストにお迎えしております。患者さんや家族、病院、職員の方々の癒しや楽しみを生むホスピタルアート、徳島大学総合科学部の学生たちと一緒に MT を使って取り組んでおられます。今日は田中先生がどんな取り組みをされているかお話しいただこうと思うので、先生よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。先生、その背景すごく可愛いんですけど、どこの、なんか実際にホスピタルアートをされた病院ですかね。はい、ありがとうございます。はい、今日最後の方で紹介しようと思ってます。私たちの最新の作品になります。徳島の南病院というところの待合室のようです。すごくなんか木々がすごいなんか森林みたいな感じで、すごく可愛いな、ファンシーだなと思ってちょっと見てるんですけども。ありがとうございます。可愛いです。ありがとうございます。それでは先生にその実際に活動をどんな活動をされていたかのお話を伺っていこうと思います。先生よろしくお願いいたします。お願いします。私たちはですね、2018年、まあ、2年ぐらい前から徳島県内の医療機関に MT を使ったホスピタルアートを制作しています。それではスライドの方をお願いします。MT を使い始めた最初のきっかけというのは、私が所属している徳島大学の大学病院で、階段の利用を促すにはどうしたらいいかという相談を受けました。今お見せしているのがその階段になります。何の変哲もない普通の病院の階段なんですが、この階段は検査室が集まっている場所にありまして、ほとんどの方はエレベーターで上り下りされるので、人通りがあまりなかったんですね。もちろん、患者さんであればやむを得ずエレベーターを使われる方もたくさんおられるんですけれども、歩ける方にはぜひ階段を利用していただきたいという病院のお話でした。でそこで考えたのが、この階段室を通りたくなるような空間にするにはどうしたらいいかということだったんですね。でこの病院の中にはギャラリーなどもありまして、アート作品が院内のいろんなところにあったのですが、この階段室は、壁がですね、ちょっと吹き付け施工でデコボコしていまして、額をかけたりすることができませんでした。また、壁画を描くとなると、それほどの技術のあるプロも近くにいなかったということと、それから大きな予算も動かせなかったということで、それも無理ということで。で、そういう条件を考えますと、凹凸面にも使えてやり直しもできるマスキングテープを使うのが最適ではないかという結論に至ったわけです。で、制作はですね、私だけではできないので学生たちと一緒にやりました。学生たちはそもそもマスキングテープが大好きだったんで非常に喜んで、参加してくれました。ただ作業は病院という場所柄、大変気を使います。通行量が少ないと先ほど申し上げたんですが、そうは言っても通行する方がいないわけではないので、その邪魔にならないようにしないといけないということで、作業場所をですね、まず仕切りまして、ちょうど今この階段にテープを貼ってます、黄色いテープ貼ってますけれども、こういう形で仕切りまして、道具も壁側に寄せていますし、ハサミはですね、首から下げたりしてですね、危なくないようにしました。で、MT はですね、この作業に非常に便利だったんですね。で、仮に
絵を描くということになりますと、まあ、筆とか絵の具とかですね、パレットとかたくさんの道具をその場に広げなければならないわけなんですが、 MT であれば、まあ、テープだけで手でちぎって使ってもいいし、まあ、私たちみたいにハサミを使ってもいいんですが、まあ、非常にこう小さくですね、道具が収まるというのが良かった点です。しかも絵の具とほとんど差がないぐらい種類も豊富だということで、まあ、色や柄を選ぶこと自体が非常に楽しい作業ということになりました。また病院で大きかったのはですね、手が汚れないということ、それから匂いもないということで、まあ、衛生面で非常に、まあ、病院の条件もクリアでき、心配なく使えるという点が大きなメリットでした。でそのうちに病院の職員の方も制作に参加してくださるようになったんですね。で制作の時には、まあ、やはり壁には凹凸があったので、そもそもその下書きもできないという状況だったので、テープをもう直接壁に貼っていくという形で行いました。で、まあ、一応デザイン画をですね、事前に用意しておいて、まあ、それを見ながら、ただそれをどのようにテープで表すかということはもう個々人に任せて、まあ、お互いに考えてですね、教え合ったりしながら作っていったということです。まあ、このように誰でも気軽に扱えるっていうのが MT の大きなメリットかと思います。まあ、慣れていない方でですね、たとえうまくいかなくても、まあ、一回貼ってまたきれいに剥がせてやり直しが効くので非常に助かるというところです。まあ、そんな風にしてこの病院の階段の1階から3階までを作っていきました。で、ホスピタルアートといいますと、まあ、日本では小児病棟に取り入れられることが非常に多いのですけれども、この病院では患者さんはむしろ高齢者の方が多いということがありましたので、テーマは徳島の地域性も取り入れまして、お遍路さんの四季巡りということにしました。まあ、ちょっとこんな風な感じ、大人っぽいデザインにしました。で、制作しているときには通りがかった患者さんやご家族、あるいは職員さんたちから非常によく声をかけていただきまして、また進んだねとか、いつも楽しみに通ってるよとかですね、毎日通るようにしてるよとか、いろいろ言っていただきました。またメールやおはがきなどをいただくこともありまして、その中には車椅子の患者さんがアートを見るために自ら車椅子を降りて階段を歩かれたというような驚くようなお話もありました。階段アートが好評でしたので、これを応用する形で、今度は廊下の方にですね、サインを作りました。これは非常に往来の多い廊下だったんですが、その危険を避けるために左側通行が求められてたんですね。で、そのサインをマスキングテープで作りました。で、こちらも地域性を持たせるようにして、お遍路さんと阿波踊りという、まあ、徳島のモチーフで作っています。サインっていうのは注意事項をこう文字で書くと非常に物々しくなるんですが、それよりもちょっとこうして遊び心がある方がですね、むしろ目に留まりやすいかなと思いました。で、その後別の県内の病院からもお声がかかるようになりまして、こちらは徳島市民病院の階段アートの一部です。階段の踊り場の部分になります。で、市民病院の職員さんっていうのは、ますますですね、声をかけてくださる方が多くて、時にはですね、ポケットマネーで差し入れも買ってきてくださったりするような、非常にコミュニケーションの活発な、病院でした。で、このように制作中にですね、作ってる私たちと通りがかられる方とのコミュニケーションが活発にできるっていうのは、やはり制作過程を見せているからなんですよね。もしその大規模な施工という形で、例えば壁画を描くとかいうようなことになりますと、例えば夜作業したりとかですね、休みの日に作業しないといけないというような形になりますので、
まあ、このようにコミュニケーションを取るということはできないかと思います。まあ、これもあのマスキングテープの作業がですね、非常に安全で、その作業の横を通っても良いということのメリットかと思います。こちらも階段アップになります。次お願いします。でこの市民病院ではですね、この階段アートがだいたい出来上がったところで、職員さん向けのワークショップというのをしました。でいつもその制作過程を見ていただいていて、職員さんたちからいろいろ声をかけていただいて、もう私たちとのそのコミュニケーションが出来上がっていたので、もう職員さんの側からですね、実際に作ってみたいというような声が上がったんですね。それでこのようなワークショップを企画したんですが、私たちの予想をはるかに超える多くの方に参加していただきました。で最終的に私たちが作った部分と職員さんが作ってくださった部分を合わせてですね、コラボという形で階段アートを仕上げました。次お願いします。次お願いします。で、その後ですね、同じ病院の中の別の部署からもまた声がかかりまして、今度はクリスマスの装飾を一緒にしました。まあ、といっても、もうこの段階では看護師さんたちがほとんど自分たちで作られるというレベルになっていました。で看護師さんたち同士ですね、作りながらもおしゃべりしていて、とても楽しそうでした。で、ある看護師さんのお話では、このマスキングテープでの作業っていうのは、もう何も考えずにこの作業に没頭できるのがとても良いと、まあそれがストレス解消になるんだというお話でした。で、まあいろんな人がこうやって制作に関わっていったんですが、この作る人が変わるごとにこうテープの使い方っていうのも人それぞれ違う。新しいテープの使い方の発見があるんですよね。こういういろんな使い方ができるっていうのも MT の魅力かと思います。で、その後、年明けにですね、まあ、クリスマスが終わったら、看護師さんたちが自主的にお正月飾りにリニューアルされていました。で、さらに今度はそれを桜にリニューアルしたいということで、またお声がかかりました。まあ、こんな風にですね、季節ごとなどに簡単にリニューアルできるというのも、この MT の、まあ、良いところかなと思います。で、しかも MT はですね、いくつかあるマスキングテープの中でも、まあ、やはりしっかり壁につき、そして剥がれがですね、非常に綺麗なんですよね。なので、まあ、びっくりするぐらい本当に跡が残らないということに私たちも驚いていまして、愛用させていただいています。ありがとうございます。はい、あ、ごめんなさい。これ、はい、次お願いします。はい、で、こちらはですね、病院ではなくて、大学の方に、近隣の医療従事者の方ですとか、教育関係者や障害者の家族の方などに集まっていただいて行ったワークショップです。私たちは、このMT を使ったホスピタルアート、県内のいろんなところを広げていきたいと思っていますので、まあ、こういう普及活動も行っています。で、このワークショップでは実際にその方々に壁に制作してもらいました。で、徳島はですね、鳴門の渦潮が有名ですので、まあ、渦をこの時作っていただいたんですけれども、まあ、こちらに今お見せしていますように作り方がものすごく多様なんですよね。で、私たちが当初想定していた渦の作り方っていうのをもうはるかに超えた作り方、アイディアというのに溢れていて、まあ、アンケートでもですね、このマスキングテープアートっていうのは間違いがない、で正解もない、これが良いんだというお声をいただきました。で、まあ、ホスピタルアートは、まあ、職員さんや患者さんに見ていただくだけではなくて、
その現場の方も交えて制作するというのも一つあるんですけれども、まあ、患者さんと一緒にですね、この壁の MT を使った作業ができるかどうかということをやってみました。で、まあ、できなくはない。まあ、意外とできるということも分かったんですけれども、まあ、これは病院の性質にもよると思いますが、こちらの病院は高齢の車椅子の患者さんがほとんどだということで、まあ、壁に貼るのになかなか苦労されていました。そこでですね、やはりこういった患者さんたちは机の上で安全に作業ができる方が良いということで、新しい方法を考えました。それがこのラッピングフィルムとマスキングテープを併用するという方法になります。で、このラッピングフィルムっていうのはですね、よく花束をこう巻いてある透明のですね、フィルム、あるいはケーキの上なんかに乗っている薄いフィルムと同じものです。で、いろんな大きさがあるんですけれども、まあ、ここでは一応20センチ四方とか25センチ四方のものを使っています。で、まずこのフィルムの上にですね、患者さんに机の上で MT を貼ってもらうということにしました。で、今度は、まあ、動ける職員さんなどに、まあ、壁にですね、貼ってもらうということにしました。まあ、これはちょうど桜を作っているところなんですけれども、この職員さんにですね、幹の部分を直接壁に貼ってもらって、そして、花びらの部分、花の部分を先ほど患者さんに作っていただいたフィルムを合わせる形で、壁に貼るというふうにしたんですね。で、右側がまあ完成図ですけれども、まあ、これ、まあ写真だということもありますが、ほとんどそのフィルムの上に貼ってるということはわからないんじゃないかと思います。で、MT はピンクでもですね、いろんなバリエーションがありますので、このように濃淡のニュアンスもつけることはできるということです。まあ、こうやっての県内のいくつかの病院ですね、活動が順調に広がっていっていたところ、まあ、コロナ禍になりまして、なかなかその病院の現場での作業が難しいという状況になりました。そこでですね、今ご紹介した方法が、実はこの状況でも使えるんじゃないかというふうに考えたんです。あらかじめこういうフィルムに貼ったものを用意していって、そして現場ではそれらを貼り合わせるだけに、すればですね、現場での作業時間を大幅に短縮できるんじゃないかと思いました。そしてまた作業を簡単にするために MT シートですね、これも活用することにしました。例えば今お見せしている左下のですね、鳥のようにあらかじめこのシートを形に切ってそれを持っていけばですね、現場ではこれを壁に貼るだけで済むと。で、もしバリエーションが欲しければこのシートの上に、この下の右側の写真のようにですね、別の柄のテープを貼って、まあ、これを形に切ればいいということです。あと、MT シートの中でも漆喰シートというのがありまして、これは抗菌、抗ウイルス作用もあると言われていますが、これは病院に持ってこいかなと思って、使ってみました。で、まあ、ただ、その漆喰シートを貼るというだけではちょっと、まあ、シンプルすぎるので、MT でですね、今まで私たちが作っていたように、このシートの上にモチーフを作って、これをシートごと現場で貼るというふうにしたんですね。そして、作ったのが、この南病院という県南の病院なんですが、こちらはですね、このフィルムやシートっていうのを最大限に活用しまして、3回の作業で、階段の踊り場と、それから待合の装飾というのをやりました。これ、普通に壁にですね、テープで貼っていったら相当な時間がかかったと思うんですが、はい、こちら、今お見せしているのは、この階段の踊り場の部分で、この階段、病院の近くにあるですね、有名な海岸を作っています。
こちらが完成形になります。やはりあのフィルムの跡っていうのはもうほとんどわからないかなと思います。そして、こちらがあの私が今背景にしていた待合です。職員さんの出入り口の周りを木で覆っています。これはあの幹の部分はですね MT カーガを直接貼っていまして、葉っぱの部分をあらかじめあのフィルム状に作っていって、それを貼り合わせています。で、あの待合の上の方にこう先ほどシートでですね、かたどった鳥居を飛ばして、で下の方、床に近い方にですね漆喰シートの上に作った花というのを貼ってます。でこの花もですね、この地域にゆかりのあるものを選んでいます。あと、階段とかですね、ちょっとしたところに、お遍路さんのシルエットも作っています。これ、MT で作ってるんですけれども、これは、この病院の近くに札所があって、お遍路さんはぜひ作ってほしいというリクエストがあったので、作りました。このように、はい、まあ、MT は、ホスピタルアートの制作にたくさんのメリットがあって、いろんな使い方が可能なので、まあ、私たちもまだまだ工夫の余地があると思います。病院っていうのは、ただでさえ緊張感が高くて、できれば来たくないところだと思うんですけれども、今はコロナ禍で職員さんにいつも以上にストレスがかかっています。まあ、こういう状況の中でもですね、MT で気軽にアートを作って取り入れられたら、多少なりとも気持ちを和らげられると思いますので、ぜひこのような活用法を、ね、広く伝えていきたいなと思っています。ありがとうございます。先生、ありがとうございます。ですね、一つコメントの方に質問があるので、ちょっと質問させていただきたいと思います。はい。紹介の途中ではそのデザイン、学生の方と一緒にデザイン、壁のデザインとかをやっていたと思うんですけど、そのデザインをどのように決めているんでしょうか。その学生たちでその案を出し合って決めているのかどうかというところなんですけど。そうですね、まずその病院から依頼があって、で必ず下見を行います。で、まあ、学生と一緒に行ったりもするんですけども、そこを見て、この空間にはどういうものがいいかっていうのを学生と話し合って、ね、学生にデザインを書いてもらうんですけれども、まあ、今のところはですね、割とやっぱ自然のものが中心になってます。自然のものを、まあ、やはりその病院の外に出られない方にもその季節感を感じていただきたいということもありますし、まあ、広く受け入れられやすいということもありまして、自然のものが中心なんです。はい、ありがとうございます。確かにその徳島のなんかちなんだ柄映像とか写真じゃないですか、景色とかがあってすごく素敵だなって思いました。ありがとうございます。そうですね、そろそろちょっとお時間が近づいてまいりましたので、はい、ちょっとこのあたりで締めさせていただきたいなと思います。はい、先生ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ですね、先生の活動は先ほど紹介していたその Facebook や Instagram の方をぜひご覧ください。はい、すいません、今日は以上でその YouTube によるトークライブもが終了になります。はい、ちょっと長い間ご覧いただきありがとうございました。アーカイブの方も残りますのでぜひご覧ください。はい、そうですね、今回のこのトークライブで MT が新しい活動をしているっていうのをちょっとでも知っていただけたら嬉しいです。はい、明日は明日はインスタグラムの方でもライブ配信などしますので、ぜひそちらも合わせてご覧ください。はい、では以上、医療介護編でした。はい、ありがとうございました。